千葉県市原市、古井戸の八幡屋ふれあい広場です。ここで毎年恒例の菊祭りが開催されます。メイン作品の五重の塔です。菊を盆栽仕立てにして、幹や菊が根よりも低く、崖のように垂れ下がった見外菊です。五重の塔の作り方は、花が開花してから分散し、増え込むようです。しかし、どのようにして屋根の上に上げていくのでしょうか。枝ぶりの良い木を鉢に取り付け、木の裏側に木の大きさに合わせて何本かの小菊苗を植え込んで仕立てるもので、木に菊を合わせることから木付けというそうです。一本の茎から多くの花を咲かせる技術です。これを千輪咲きというそうです。実に見事ですね。作ってる人の努力がわかります。良い菊を咲かせるには、植え付けから始まり、苗の管理と水やりなど、一年中常に気を配っているようです。菊の所有者でしょうか。千輪咲きの手入れを行っておりました。人手のような見外作りです。見事ですね。会場にはどういうわけか、竜の彫り物が飾ってありました。